スジョスジョスマナンジョス。大阪に着きました。今日一緒に旅をするのはこの方です。今回はこんにちはまたまたこんにちは、金子優です。水原です。せーの、水原です。何回目の登場かっていう感じなんですけど、今日は2人で大阪旅行をしていきます。楽しみ。大阪は慣れてる？来たことはライブでしかないから。お、観光、メモだよ。うん、だから観光とか楽しむっていうだけで来るのは初めて。え、マナもマナも。じゃあ私たちのラブラブ旅行を楽しみにしててお待たせ。今から私たちは観覧車に乗ります。こちらはカップルなので、カップルなので楽しみマン。イエイイエイ。いいよね。ここはステップファイブさんの赤い観覧車です。人がいないので大声で話します。しかもこいつですしね。え、こいつ腰え、はい、じゃあ観覧車に彼氏と来たらどういうシチュエーションがいいですか。よーい、アクション。観覧車とかめっちゃ渋いなんだけど、ワクワクランド通天閣。頑張ります。はい、ではカメラの方を見てください。いきますよ。はい、ずーて確認しますよ。かわいいけど今の。じゃーん、天閣の展望台に来ました。二人の初めて。素敵。あそこあれだね、グリコ。楽しいですか？楽しいです。あ、ビリケンさん、ビリケンさん、ビリケンさんの足触らせてもらう。え、触ったらいいことあんの？え、そうだよ。せーの、それないし、どうしよう。TikTok がバズりますように、もっと認知度が上がりますように。2人で弾いて、あ、カレー語で一緒だったらいいんだよね。せーの。両思いではありませんでした。はい、大阪といえばたこ焼きということで、とりあえずたこせんでーす。たこせんでーす。初めて食べます。え、本当に、うん、たこせんマジうまいよ。せーの、いただきます。終わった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 。おいしい。やばい。うまい。バリ美味しいとよ。バリ美味しいとよ。バリ好きっちゃけんけど。ケンがちょっと。ケン
が多い。届きました、たこ焼き、たこ焼きです。かわいい。塩マヨ？塩マヨです。かわいい、かわいい。このコロコロしてんだ、かわいい。コロコロしてんだ、かわいい。水たす。バリうまいか。うんうますぎる。ほんま最高やで、大阪。みんなも来てよ。叩かれる。あ、でもデートっぽい。ここからは私たち2人の夜景を楽しみましょう。ね、見てください、このエスカレーター。さあ、どんな景色が待っているんでしょうか。全然顔が見えないんですけれども、じゃあみんなにはまだ見せません。すごいかもしんない。やばい。あ、ちょっとすごいかもしんない。え、すごい。え、すごい。え、3、2、1、ドン。すごい。見えますか。すごい。正解。曇りですね。残念ながら。ここでさ、プロポーズされたくね。私は今日は楽しかったよ。え、私、そろそろ結婚とかいいんじゃない。実は用意してるんだ。え、何を。チケットまた行こうねって。ここは竹島コスモタワーっていうところです。めっちゃ綺麗。これは夜にカップルで来てください。どっちが歌ってるでしょうか。せーの。ちょっと分かんなくない。ちょっと分かんなくない。この後はホテルに帰って二人でイチャイチャタイムを過ごしたいと思います。ねえ、こういうキスのされ方はやだ。いや、やだ、やだ。あ、ごめん、帰んなきゃいけなかった。ねえ、やだそれ。ねえ、気をつけてみんな、キスの顔は。うちら、わかんない。キスとかしたことない。してみる。じゃあ、ちょっと深夜スケジュールの調整で変わってないで確認ください。ちょっと働きます。今の動きがちょっとぐらい。じゃあ、それではホテルに着いたので早速部屋を見てみたいと思います。綺麗。え、待って、ちょっと、ちょっと待って。え、すごいって。やばいね。そう、だって寝ながらさ、こうしてさ、だって遊びが来るんだよ。え、やばくね。よいしょ。オーシャンビュー。そしたらさ、えっ、そしたら今なんだよ。ちょっと待って、やばいって、やばいって。これはなんと夜ということで夜景が見えるそうです。どんな夜景が待っているんでしょうか。開けてみたいと思います。あ、ちょっと見えてる、見えてる。いきますよ。3、2、1、バーン。じゃあここからは夜景をご覧ください。じゃーん。やばくない。ちょっとね、綺麗すぎるよね、さすがに。素晴らしい光景が広がっております。あの、帰ってる人にさ、手振ったら振り返してくれたっていう。そうだよ、この辺の人たちにね。かわいいんだ。ということで、ということで、明日は USJ に行きます。おやすみなさーい。おやすみー。またねー。また明日。また明日。おやすみ。おはようございます。おはようございます。3日目です。はい、今日はなんと朝食バイキングです。何を頼みましたか。私は肉じゃが、オクラのポテト、ベーコン、フレンチトーストとチーズオムレツ。豪華じゃない。チーズオムレツとこれは焼いてくれたの、うん、で、やばいよね、ミニオン作ってくれたの。本当だ、ミニオン、かわいい。かわいい。じゃーん、めっちゃ豪華セットじゃない。で、これやばい、ポケ丼、ロコモコみたいな。やばいです。めちゃくちゃ豪華すぎて私たち大興奮してます。早く食べたい。これを食べてこの後 USJ に行きたいと思います。いただきます。やばい、サラダだった。うますぎて逆にね、みんなもこのホテル来てね。おいしい。朝はテンション低めの2人でした。じゃあ USJ でお会いしましょう。テンションマックスで次お会いしましょう。バイバーイ。はい、行きました。ここアドバイアスか。 USJ
てね。せーの、バイバーイ。モッピーモッピー、今からフライングダイナソーに並びたいと思います。イエーイ。今日はみゆちゃんに案内してもらいます。意気込みは、楽しませる自信しかない。ついてこい、俺に。ついていきます、一生。よろしく、バーイ。イエーイ。フライングダイナソー乗ってきました。ミニオンパーク来ました。イエーイ。ミニオン好き？好き。バナナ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 、行きます。バナナバナナナバナナバナナナバナナバナナ。しゃべるね。ミニオン、行きました。楽しかった。平和だったね。じゃーん。一緒に、じゃあ種類見せよう。せーの、ポッピングシャワーでーす。おいしい。おそろい仲良ち。いただきマンボ。いただきマンボ。カジューサをお揃いで買いました。ヌーピー、これ針金で動くんですよ。一緒に食べる。食べる。開く。この後は一番楽しみにしてるマリオに行きます。じゃーん。マジ楽しみ。楽しみ、ガチ楽しみ。ワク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 。テレサとクリボーでーす。かわいい。マナの一番好きなキャラクター。そうなんや。行ってきまーす。行ってきまーす。やばすぎるんだけど。うわー、やべー。これはやばいです。この3時のメロディーフローズンスムージー、イエーを買いました。かわいい。これは期間限定らしいので、みんなも食べてみてね。うん、いいですね、期間限定。いただきマンモス。わかんない。うまっ。どうなんですか。なんと、ナタデココが入っておりまして、夏にぴったりな味です。おいしい。さっぱりしてて美味しい。さっきミニオン乗ってきた。楽しかったね。楽しかった。じゃあ次はハリーポッターでお会いしましょう。バーイ。 See you next time。はい、ということでハリーポッター来ました。はい、乗ってきました。すごい楽しかった。今じゃあお土産買って帰ります。はい。今回の大阪旅行は KKday さんというアプリを使いました。大阪旅行で使った大阪周遊パスでは QR コード1つで人気観光スポットに楽々入場できて、大阪の電車も乗り放題。 USJ のチケットも QR コード1つで楽々入場できるので、今回の旅がとっても素敵な旅になりました。はい、ということで、はい、一泊二日のみゆばな大阪旅行が終わりました。楽しかったね。楽しかったです。念願のユニバに行けて、マナはハッピー。どうでしたか。いや、こうやってね、ライブ以外で来ることとかなかなかなかったから、こうやって大阪満喫できてすごい楽しかったです。ありがとうございました。ハッピーハッピーということで、この動画が楽しかったよ。みゆまなと旅行行きたいよ。
という方がいらっしゃいましたら、グッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。みゆちゃんの方でも動画上がってるので見てください。次の動画でお会いしましょう。せーの、バイバーイ。 USJ バイバーイ。